ご存知でしたでしょうか。保健所の職員さん、その多くはの方々、だそうです。保健所の職員さんの嫌な業務第2位、それは苦情の電話対応。保健所で働く皆さんの大変さ、10分の1も理解できていませんでした。今日の動画をね、見ていただければきっとあなたもね、僕、今の僕と同じようにですね、保健所に行ってみたくて仕方なくなります。どうもこんにちは、保護犬たちを救う男、ミスターノバリーでございます。今回は、保護犬に好かれる模範的な飼い主になるチェックリストということでお送りしていきます。今日は本のレビューです。片野由佳さんの、保健所犬の飼い主になる前に知っておきたいことということで、今日はこんな感じでやっていきたいと思います。長いです。なので今回は動画を、前編後編で分けます。なので今日は、前編で保健所とは何か、どんな場所なのか、あと保健所から犬を引き取るメリットとデメリットということで、お話しします。で、今日の動画をね、見ていただければきっとあなたもね、僕、今の僕と同じようにですね、保健所に行ってみたくて仕方なくなります。このぜひ読んでみてください。すごいね、面白くてですね、結構僕が先週上げた動画とかで言ったこと、同じような表現をね、結構使われてるんですね。例えば、犬は人間と共に進化していきたい生き物だから、犬は人間がいない環境では絶体絶命のピンチであると。これ僕も先週の動画で、ね、ほぼ全く同じようなことを言ってました。なのできっと僕はこの作者の方とフィーリングが合う。まあこの本はね、発行されたのが2013年、ですから、まあ僕がね、活動を始めたのは2019年末なのでね、多分似たようなことを言ってる人の話を聞いて、それに影響されただけでね、多分元をたどればこの人のこの本にたどり着くんだと思います。で、なんでこの本にしたのかっていうとですね、まあ水曜日ね、数値規制についてのまあ長めの動画を出したんですけど、なんかあんまり評価、いい評価来ないなと、まあつまり言ってみたところですね、だって最近数値規制の動画ばっかり出してんじゃんと、言われてしまったんですね。確かにと。いや、これ多分ね、視聴者の方々からはね、ネタ切れだと思われてるんだろうなと、思ったんですね。ネタ切れですね。というか、まあネタ切れというよりは、どうやったら多くの人に見てもらうかばっかり最近考えちゃってたんですよ。まあもともとこの保護犬 TV は僕が知ってほしいと、世の中の人に知ってほしいと思うことをひたすら、発信をしていくというチャンネルでしたから、もう一回ね、初心に帰って自分がいいと思うことをひたすら、全力で伝えていくっていうことをやっていこうということでですね。だから僕の中でのネタ切れっていうのはね、ただのインプット不足だと。そうなったら、単純に行動量を増やすだけだと。もう倍の努力だということで、この本、保健所犬の飼い主になる前に知っておくべきこと。保健所犬、ちょっと馴染みのない言葉ですよね。保健所から犬を引き取る前に知っておくべきこと。ちょうどね、僕も今保健所の犬どうやって引き出すのかとか、で、保健所から引き取るメリット、デメリットなんていうこととか、あとはね、保健所の内情とか実情っていうところまで書かれてます。しかしですね、この本、書かれたのは2013年。保健所犬というのは、よくよく読んでいくと今でいう保護犬のことなんですね。多分ね、当時は保健所犬という呼び方をしていたんだと思います。なのでこの本は保健所から犬を引き出す、引き取るためのハンドブックということではなく、保護犬を引き取るために知っておくべきことという意味なんですね。なのでいろいろな方法が書かれています。で、今日はその中からですね、保健所の犬を引き取ることっていうことにフォーカスしてご説明していきます。まず保健所とは何なのか。人間とはね、本当にこう自分勝手な生き物なんですね。ペットショップで可愛いと思ってね、こう抱っこをしたと、あー可愛いなこの子って言いながら抱っこしたと、で、店員さんからはね、この子はおとなしくていいです、いい子ですよと言われてね、ズキューンと心に響いてしまったと、顔がな、どうしようかなって思っているとね、店員さんから、今日買えるようにスターターセットもありますし、あとローンを組めばね、月々1万円ぐらいで買えるようになりますよなんて言われて、じゃあ買いますって言ってね、買ったはいいものの、あれ思っ
ってたよりでかいぞとか、あとはね、全然トイレ覚えないし、なんかいろいろこう、家具は机の足は噛むわ、なんかいろいろ破壊するわ、大事にしてたピカチュウは噛みついて壊しちゃうわとかね、どこがおとなしくていい子なんだよと、そう言って飼育放棄をする、こんな無責任な飼い主がペットを持ち込む場所、それが保健所でございます。ちなみに今の例え話、この本にも登場するエピソードね、かいつまんでお話しさせていただきました。結構ね、衝動買いを助長する今のペットショップの生態販売にもね、痛烈な批判をされてます。他にもね、保健所には、迷子の犬とかそういった子たちも、収容されます。で、保健所というのはですね、各自治体の、行政施設で、動物管理センター、動物管理指導センター、あと動物愛護センター、まあ様々な呼び方はありますけれども、やっている業務っていうのはほとんど変わらないんですね。日本にはね、まだこう飼い主が見つかる、次の飼い主が見つかるまでずっと飼い続けてくれるドイツのティアハイムみたいな施設はありません。なのでね、そんな保健所に来る子、収容される子たちは期限付きの命なんですね。期日が来ると殺処分が行われてしまいます。で、こうした業務はですね、保健所の職員さん、たちによって行われるんですが、保健所の皆さんはもちろん行政機関ですから、国家公務員ということになります。しかしご存知でしたでしょうか。片野さんによるとですね、実はね、保健所の職員さん、その多くは獣医師の方々だそうです。僕はね、子供の頃、なんとかね、こう動物関係に仕事に就きたいということで、獣医師さんをね、一度だけこう夢を見たことがありました。獣医になればね、動物関係の仕事に就けるということだけでなくて、多くの動物たちを救う、そういう仕事だと、そんなイメージですよね。それなのに、多くの獣医師さんが現場では、犬猫を殺す仕事をしなければいけないということになってしまっているんですね。しかもね、こう好きで犬猫を殺処分しているわけでもないのに、もうバリ雑言を浴びせられるそうです。保健所の職員さんの嫌な業務第2位、それは苦情の電話対応だそうです。もちろん第1位は殺処分ですよ。そのね、殺処分業務、今のところ多くの施設では、まあこれはね、2020年になってもそこまで大きくは変わってません。いわゆるガス室で、ガス処分されます。ガスといってもね、いろいろありますよね。なのでね、こう匂いを嗅いだ瞬間にクンクンと、匂い嗅いだ瞬間にクンッと意識が飛んで、もうね、気づかないうちに、絶命している。こんなんだったらね、まだいいんですけど、使用されてるガスは二酸化炭素なんですね。つまり要するに窒息死させられてるんですよ、犬たちは。なので、もう15分ぐらいかけてね、こうもがいて、こう苦しみながら、なんとかね、苦しくて一生懸命逃げようとして、こう床をカリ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 と、引っかく音、その音がトラウマになってしまうという職員さんも多いそうです。そんな業務がね、日常的に行われているというね、非常に精神的にも辛い、きつい職場です。それなのに職員さんには心ない言葉が浴びせられるんですね。犬を殺すんじゃねえ、好きで殺してるわけじゃねえんだと、そんなのわかるでしょ、俺はそんなサイコパスじゃないんだよというね、言葉をこう喉の奥にゴクッと飲み込みながらね、耐えに耐え忍んでやっていく、そんな仕事です。どうですか、やってみたいですか、皆さんは。しかし、中にはね、保健所でなんで、犬を探す努力をしないのかというですね、まあ、おっしゃる通りな、ご意見も来ていたようです。今でこそね、保健所から引き取るというのも選択肢の一つになっていますけれども、この本が書かれた、2013年からね、さらに、10年前の2000年前後は、一度収容した犬をに再度飼い主を探すというのは行政業務としては矛盾していることだったというふうなことなんですね。どういうことなのか、要するにですね、一度社会から不要と言われたものを再度社会に戻すということになってしまうからなんですね。しかも、もし保健所から引き取った犬がこう人のね、手を噛んでしまったとか、そういったことになると、もう行政の責任を問われかねない事態にもなります。なので、まあ当時はね、まあ今でこそだいぶ改善されたのかもしれないですけれども、当時はね、職員も少ない、だからもうやりたくてもできなかったという現状があったそうです。それが2005年、
動物愛護法の改正で動物譲渡の基準が国によって制定されたんですね。なかったのかと、それは今までなかったのかということなんですが、本当にねこの基準ができたっていうことが大きかったと片野さんはおっしゃってます。もうこの基準がなかったらどの子を生かすか殺すか、これ職員さんが判断せざるを得なかったんですね。もう今までね散々僕はこうさ保護犬の殺処分に関して譲渡不適切で殺処分するのに譲渡不適切の基準を明確にしろとか、保健所を生かす施設にしないと意味がないだろうと散々吠えてきました。もし保健所の職員の方がね、聞いていてそんなこと言われても困るんだよ、国に行ってくれと、そう思われていたかもしれません。そう思われていたら申し訳ございません。保健所で働く皆さんの大変さ、もう10分の1も理解できていませんでした。もちろんね、僕の意図としてはですね、国に行ってましたが、もう保健所の職員さんがバッシングをされていると思われても仕方ないし、保健所バッシングを助長してしまいかねない言い方になってもいました。もちろん保健所という施設も気になります。暗くて冷たいイメージがあると思いますけれども、結構ね明るくて綺麗な、施設にもなってきているようです。施設にいる保護犬にももちろん興味あります。しかしこの本を読んで、こんな労働環境で働く職員さん、あなたたちに非常に今興味を持つようになりました。どんな人なんだろう、どんな思いで仕事をしているんだろう、今度お会いしに行きますということでですね、動画の前編の前半だけでだいぶ長くなってきましたが、ここからがメインディッシュですちょっとね疲れましたよね。ちょっと休憩しましょうか。少しだけペガちゃんに癒されてください。こんな感じですね。ペガでーす、ペガだよー、こんにちは、ペガでーす。今日はまだまだ続きますよ、うまくいかないと悩む時もあると思います。それが単純にね努力不足だと思っているなら、分かっているなら倍の努力をするということで、休憩ということでね、ちょっとペガちゃんの現状、現況、近況を、ちょっとご報告したいなと思います。もうね小屋が自分の小屋だ、自分の部屋だっていうことはねだいぶ認識してくれてますね。で、僕の姿がね見えなくなっても、小屋の中では静かにできるっていうことがね少しずつ多くなってきました。でね、この前ちょっと面白かったのが、まあ自分で勝手にこう小屋の中に、ケージの中に入ってたんですよ。で、僕がトイレ行ったかなんかしたら、もう悲しそうな声で泣いてたんですね。で、なんか泣いてんなと。でも普通に考えてケージのドア開いてるからねと思ってたら、ペガがね、こう、うわ、どうしよう、どこ行ったんだ、どこ行ったんだ、みたいな感じで、こう、ね、出口が開いてることに気づいて、出口というか、入り口というか、開いてることに気づいたんですね。で、出てきて、あ、開いてたよ、よかった、みたいな顔してね、トイレにね、来てました。可愛かったですよ。ね、ペガ。可愛いよね、ペガはね。はい。ということでですね、後半戦に行ってみたいと思います。まずはメリットから参ります。保健所というとですね、もう暗くて冷たくて、怖いイメージをお持ちの方がね、多いと思います。実は僕もそうなんです。だからね、行ってみたいんですけれども、しかしね、この本によるとそうでもないと、いうことなんですね。なので、本当に行ってみたいんですね。ちょっとね、コロナでこう、頓挫してしまってたんですけど、資材交渉をね、そろそろ再開しようかなと思っております。で、そんな保健所から、犬を引き取る、保護犬を引き取るメリット、一つ目なんですが、飼いやすい犬が多いということだそうです。これね、意外と思われるかもしれないんですが、先ほども言ったようにですね、国の基準があるんですね、その譲渡をする。基準があるんですね。なので、職員さんがね、その基準に合わせて選んだ子たちを譲渡しているので、実は飼いやすい犬が多いということなんですね。ホームページで公開している団体さんもあるので、ぜひご自身の自治体、プラス、ぜひご自身の自治体、犬の譲渡で検索してみるといいかもしれません。例えば、長崎県。犬の譲渡で検索するとですね、こんな風に出てきます。自治体によってね出してる、その写真を出してるところ、出してないところもありますし、あとはね迷子犬の情報だけしか載せてないっていうところもあります。まあでもね、こうしてみると可愛いですよね。で、ちゃんとね尾行にどんな子なのかっていうのが書かれています。
ちなみにね、これは、県のね、職員さんが上げてる情報だそうです。なんか、ビレッジヴァンガードみたいですよね。ビレッジヴァンガードのポップみたいですよね。なんか、このグッズ、こんな風に、こんな感じでポップ書いたら売れるかなーなんて言ってね、やってる感じですかね。ちょっとわかりませんが。で、そしてメリットの二つ目は、平日の業務時間内であれば会いに行きやすいということですね。予約なしで見学ができるということもありますし、予約してからね、見学に行けば、まあ、普段からお世話している職員さんからですね、直接お話を聞くということもできます。しかもね、ここのいいところは愛護団体のボランティアさんと違って国からお金をもらっている、仕事をしている人なんですね。でもしかもね、国家公務員ですから、まあいろいろこう質問とかをされたらそれに答えないという、的確に答えていかないといけないという義務を持っている人たちなんですよ。もちろんね、動物愛護団体のねボランティアをこうディスってるわけじゃないですよ。僕もやってますからね。別に自分をディスってるわけでもないですよ。でもボランティアだとね、こう犬のお世話がメインの仕事ではないですよね。まあ僕もそうですから、僕も普段はもう会社員として会社に行ってます。今日もね、この撮影終わったら会社に行くんです。それがメインの仕事メインの仕事ではないな、それがお金を稼ぐための仕事で、メインの仕事はボランティアなんですけど、まあそういうふうに思ってるんですけど、そういうふうになってます。でも保健所の職員さんは犬のお世話をすることが仕事なんですね。で、先ほども言いましたけれども、実はね、保健所の職員さんは獣医師の方が多いそうです。で、明日お話ししますけれども、プロドクトリーナーとも同等のレベルの知識を持ってる人も少なくないそうなんですね。なので、これは非常に大きなメリットですね。ただし、デメリットもあります。一つ目は、まあちょっと今はね、どうなのかわからないんですけど、この本が書かれた2013年、この頃はね、やはり管轄っていうものが存在しまして、この子かわいいと思っても、その管轄内、要は県内とか市内の人じゃないと引き取れないっていうことがあったそうなんですね。まあでも多分ね、今はだいぶ改善されてるんじゃないかなと思います。例えば僕のあの友人も、長崎県からね、あの犬引き出しに行くとか、沖縄に行って犬を引き取りに行くとかやってる人いますから、まあその子のお母さんですけど、やってる人いますから、なのでね、だいぶ改善をされてるんじゃないかなとは思うんですが、まあ昔はそういうことがあったそうです。で、今もね、一部ではそういうことがある可能性があるということがデメリットの一つ目。で、もう一つのデメリットっていうのは、施設内でしか生活できていないので、まあ、性格がね、完全には読み切れないということなんですね。要は限られた場所でしか生活をしていないので、こう引き取ってきて家に連れて帰ってきたら、え?っていうことがあり得る。っていうことですね。例えばね、散歩もにしても、こう施設内のところの散歩には慣れているけれども、行動で散歩をすると、時にはね、全然違う反応をしてしまうとか。例えばね、ペガちゃん、この子ね、この子は、結構ね、アスファルトの、上がね、怖いというか、こうあまり好きじゃないっぽいんですね。こう車がね、アスファルトで車が通る場所っていうのはあんまり歩きたがらないんですね。でもこう自然がいっぱいの公園なら楽しそうに歩いてますと、散歩してますということですね。で、これとは逆にね、施設内ではあんまり人になれないと言われた子が家に連れて帰ってきたらデレデレじゃねえかと、甘えん坊じゃねえかっていう風にね、なるっていうパターンもあるそうです。まあこれはね、先ほどお話しした友人の話なんですが、職員さんからね、あんまり人に慣れてませんと言われた子をこう保健所からね、引き出してきた。そうなんですね。引き取ったら、めちゃくちゃ甘えん坊じゃねえか、ということがあったそうです。まあ、犬はね、環境に非常にこう、大きく左右される生き物ですから、この限定的な空間の中でね、中だけで判断するっていうのは難しい場合があります。ということで今日は、保健所から犬を引き取るということでですね、片野由佳さんの、保健所犬の飼い主になる前に知っておくべきこと。という本の中からですね、保健所とはどういう場所なのか、保健所の職員さんへの偏見、あとは保健所から引き取ることのメリット、デメリットをお話ししてきました。明日はね、引き続きこの本のレビューをしていくんですけれども、なんと、今日お話しした本、内容、わずかですね、この本の中での32ページ分なんですね。もう本を読んだ方が早いかもしれません。でもね、ここは本当に誤解が多いし、僕自身も、誤解をしてしまっていた部分なので、ちょっとね、時間を割いて、ご説明をしていきました。なのでね、明日は残り200ページ弱を駆け足で紹介していきます。明日はもう模範的な飼い主になるためのチェックリストということで、保健所犬の犬と仲良くなる方法とか、あとは、保健所のね、事前研修ではどういう、内容を、
話しているのかとか、そういったことをね、シェアしていきたいと思います。というわけでですね、今日は本日は以上でございます。また明日お会いしましょう。さよなら。